それではシスター&エスです。どうぞ
こ真ん中ここ真ん中ここ誰かな一人おらんもう始めるよ
っち。こっち、ここ真ん中。違う、もっとこっち。広がって、横、お手で伸ばして、横広がって、美咲ちゃんもっと広がって。広がって、もっと。すーちゃんもっと真ん中。
で最後のパフォーマンスになります。はい、今からみんなで大好きなパプリカを踊りたいと思います。会場のお客様もできては一緒に踊りましょう。さあ、パプリカのお姉ちゃん、こっちの、角っちょにスタンバイしてください。あとそっちとね。はい。じゃあ、はい、シスターアンレースのパプリカ隊が元気いっぱい踊ります。はい、それではいいですか？ OK でしょうか？はい、それではね、はい、みんな揃って踊りたいと思います。準備ができてない子はそのまま入ってくださいね。はい、それではみんなで踊りましょう。ミュージックスタート。